というわけで、じゃあディルネームいきましょう。ヘフシーさんです。うん、アニゲラの皆さん、ゲストのお二人、こんちくわ。こんちくわ。やっぱちくわ運ばれます、ね。コープスブラッドドライブ、とても死んでます。とても死んでます。順調にバット回収するたび、私も黒化していくのがわかります。おかげでうちのトイレも真っ赤に染まって。それ違う病気だよ。ところで、山口さん、ちくわが大好きと某雑誌のコープス記事で読んだんですが、どんなちくわ好きなんですか？どんなちくわって。そもそもなんで目覚めたの？目覚めたって言い方がなんかちょっと、話すと長くなるんですけど大丈夫ですか？ちくわトーク。あ、そっか、じゃあ。聞きましょうよ、そこは。そこは聞きましょうよ。なんでいいやって。ジャッコ。いいですか？まず、ちくわは、低カロリー、高タンパクで健康食品なんですよ。あ、そこから根本的だね。そうです。なので、とても美容に良くて、で、私はコンビニとかで、よく菓子パンとかおにぎりとか買ってたんですけど、そういうのを、こう、アフレコとかの10分休憩とかのあたりで、食べると結構肌に出てきちゃうんですよ。肌に？肌に？吹き出物とか。あ、そんなに結構出てきちゃって。添加物かな。そうなんですよ。でも、シンフォギアの合間に高垣さんがキュウリ食ってた時面白かった。私も食べます、キュウリ。ワイルド。いや、シンフォギア撮ってるスタジオの近所のコンビニには、なぜか袋に入ったキュウリ一本漬けっていうの売ってて。あります、あります。漬物の、あれか。俺なんか、ゲゲゲの鬼太郎2以来だよ、キュウリ食って体力回復するしなかったね。あれ、ほとんど水分なんですよ、キュウリ。で、調子に乗って俺も帰りに買ったら美味しかった。めっちゃ美味しいですよ、キュウリ。今度買ってくるよ、美味しいよ、あれ。まあ確かにね、うまいっすよ。即座に腹を満たすには置いてるかも。それで、キュウリと舞うちくわなんですけど。確かにね。そう、そうなんですよ。それで目覚めて、で、まあ、それはなんかアフレコの時にもちょうどよくて、音も立たないし、手も汚れないし、ボロボロも落ちないし、お腹にも溜まるっていうことで、これは携帯職員にちょうどいいぞと思って、今、声優業界に広めようとしているところです。そうやってもう、筒の状態のキュウリをこうやって、じゃあ、ちくわを。はい、ちくわを。もしゃもしゃやるんすか？そうです。徳島県に行った時に、竹の串みたいに、細い竹串、細いって言っても、いわゆる団子とかの串じゃなくて、もうちょっと二回りぐらいでかいやつに、ちくわが刺さってるやつがあって、あれ美味しかった。だってお前にお土産であげたじゃん。もらいました、あれうまかったですね。フライを、カツみたいなあげてるやつ。フライじゃねえや、なんだ、なんだ、あれ思い出せないぞ。よく、居酒屋のメニューで出てくる。ん？ちくわですか？ちくわじゃなくてもう一個あるやつ。魚のすり身？厚揚げじゃなくて、はんぺんじゃなくて。さつま揚げ。さつま揚げ、正解。それのフライをお前に買ってきた。あれうまかったですね。確かに近いものですね。うん。親族みたいな。それわかるんだけども、ここまで入れ込む理由がね。ちくわね。俺も昔、スパロボラジオうますぎウェーブで、気分の燻製チーチクっていうのが大好きで。はいはいはい。美味しいやつだ。美味しい。チーズちくわの燻製版が出た時に、えらいべらぼりうまくて。ずーっと食ってたんだね。スーパーからなくなるぐらい。いや、でも考えてみれば、誰しもちくわにはまる時期あるかもしれないですよ。俺も一時期ちくわにはまった気が。あ、そっか。めちゃくちゃちくわ食ってたよ。やった！朝倉くん、ちくわの思い出は？ちくわの、なんか、意味深ですよ、こちら。まだブーム来てないかもしれない。これからですか？これからだと思う。美味しいちくわあるんで、ぜひ、ホタテちくわが美味しいです。ケドリさん、ちくわ買いに行ったことありますよね、俺と。そうですね。あれ言えないやつじゃないですか。食べるちくわですか？いや、伊勢丹にね。伊勢丹にちくわを。また引っ掛けられたぞ。そうそうそう。あれなんか、串揚げ屋さんとかにも、串屋物語とか行くとね、串揚げの具にもあんのよ。チーズちくわとか。練り物をさらに揚げるんだと思ったけど、それがうめえんだよ。こう、深い。バクバク食ってた。ちくわしか語ってねえ。本当だ。俺が高校の発売所で買った、同人誌のサークル名、ちくわのなんとかってところ。やめろ。で、どんどん出てきますね、ちくわ関係。そうそうそう。懐かしいんだよ。意外と生活に密着してる。サムスキと桜大戦とアンソロになってるやつ。懐かしいな。いや、面白かったのよ。絵が可愛くてさ。はいはいはい。そしたら、そのサークル今も活動してるっぽいから面白かった。そうなんだ。応援したい。新鮮になっちゃったって思ってる。ねえ、というわけで、コープスの話しましょう。